Hey guys! 皆さんこんにちは。ゆるまるです。今回はもしコロナが収まって留学に行ったりとか、あとは長期で海外旅行に行く人もいると思うので、その時に持って行った方がいいものを紹介したいと思います。それでは Let's get started。まずはお薬系、例えば頭痛薬だったり常備薬はアメリカでも花粉症の薬だったり頭痛薬って売ってるんですけど、やっぱり体に合わなかったりだとか、日本の薬より飲んだ後すごい眠くなっちゃったりとかするのもあるし、効き目が強すぎて、まあ、もしかしたらアレルギー反応を起こしてしまうかもしれないので、常備薬は日本で大量に買って持ってきた方がいいと思います。次は、まあ、筆記用具類は結構人それぞれかなと思います。私は昔は結構サラサにルーズリーフじゃないとノートは取りたくないっていうタイプだったんですけど、今は結構アメリカのボールペンとノート使ったりとか、あとは iPad のノートのアプリ使ってノート取ったりしてるんですけど、もしこだわりがある人は日本で買ってきて持ってきた方がいいと思います。シャーペンとかすごい日本の方が書きやすいし、気をつけなきゃいけないところはアメリカのファイルって穴が3個のやつが多くて、あんま2個とか見かけないので、ファイルはアメリカで買った方がいいかなというふうにも思います。まあ日本で買ってもいいと思うんですけど、あとは女の子は特になんですけど、化粧品、例えば化粧水とか乳液とか、私はもともと持ってきて使ってて足りなくなったので、アメリカのやつも挑戦してみようと思ってアメリカで買ったんですけど、もう肌に合わなすぎて、その何個か、まあ日本人の肌にも合いそうな、なんか優しめのアメリカのやつ買ったんですけど、なかなか合わなくて、もしかしたらその値段高いいいやつを買えばもっと良かったのかもしれないですけど、日本の方が安くてもいいやつ、例えばハト向け化粧水とかいっぱい売ってるじゃないですか。800円とか500円ぐらいでいい化粧水があるので、結構アメリカのやつって肌への刺激が強いし、アメリカ人と日本人の肌、アジア人の肌ってちょっと違うから、それに合った商品を売っているので、もし特に肌が弱い人とかは日本で化粧水、乳液とか、ちなみに私ビオデルマって言って、今ないんですけど、これ写真、ビオデルマって言ってすごい良くて、私は日本に帰ってもずっと使ってるんですけど、合うのもあるので、一応持ってって足りなくなったらまあ買ってみるでもいいと思うし、ちょっとチャレンジしてみるでもいいと思うし、あと私は結構ハイライトとかアイシャドウとか結構持って行ってて、キャンメイクって安いしいいじゃないですか。だからそういうのを買ってたりします。あとはもしアメリカで買うんだったら、このブランドはすごい安いしいいのでおすすめです。だからメイクとか本当に肌が弱い人は絶対持ってた方がいいと思うし、別に自分は大丈夫っていう人はアメリカのをチャレンジしてもいいと思います。洋服は正直私はなんか日本で着てる洋服とアメリカで着てる洋服って結構違くて、日本だったらプリプリとか、プリプリではないな、例えばアメリカだったらこういうトレーナー系とかスウェットとかがすごい多くて、ね、下もなんかジムのパンツだったりとか、あとはなんかデニムとかそういうのが多くて、なんかこういう何ちょっと可愛い感じ凝ってるやつとかが多いかな。あとは私はあんまりロングスカート履かないんですけど、形合わないからこういうのとか、ロングスカート履かないんですけど、アメリカだったらなんかロングスカート履いてる人いたら、あ絶対日本人だなみたいなっていうのがすぐ分かっちゃうから、なんか前ツイッターでも言ったと思うんですけど、結構日本人っぽい服装してると詐欺とかに狙われやすくなるんですね。多分変な CD をできたりとか、あとよくあるのはなんか観光客っぽい人に声をかけるコスプレした人が写真撮ろうって言って写真撮ったらチップちょうだいとかお金ちょうだい感じでお金取られたりとか、どこの国に行ってもそうだと思うんですけど、現地に馴染んだ格好の方がやっぱり詐欺に遭いづらいし、あとはなんかカリフォルニアは結構肌出してる人が多いから、ビチッとした格好とかショーパンとか、留学するんだったら、まあ、自分の好きな格好があるんだったら持ってた方がいいと思うけど、でもアメリカでも買えるので洋服は別にそんなに気にしなくてもいいかなっていうふうに思います。あとこれは女子だけ限定なんですけど、ナプキンとか、全然合わなくて結局やっぱ日本のナプキン使ってて、全部結構肌が弱い人とか本当にそういう人は持ってった方がいいかなっていうふうに思います。持ってこなくてもよかったなと思ったのは辞書かな。電子辞書は正直必要かなと思ったんですけど、語学学校の時は使うかな、語学学校の人は使うかもしれないんですけど、結構大学の授業だと携帯使用禁止だし、電子辞書とかも、まあ、ダメな先生も多いし、とにかく授業のスピードが速いから調べてる間に次のこと言っちゃったりするんですよ。私がいつもやってるのはノートにわからない単語メモしといて、授業後に携帯で調べたりとか、まあ、結局今ってわからない単語とかって携帯で調べた方が早いし、写真も出てくるし動画も出てくるし説明も出てくるから、大学に直接行くんだったら別に
重たいし持ってこなくてもいいかなっていうふうには思います。一番大切なの忘れてたんですけど、持ってきた方がいいものは日本食、例えばこういうちっちゃい味噌汁作るやつあるじゃないですか、お湯入れるだけで。そういうのすごい重宝するし、もしホームステイするんだったらお土産としてなんか例えばお菓子だったりとか持ってったらすごい喜ばれると思います。私の住んでる地域は、まあ、日本スーパーが多いから結構そこでお味噌汁の具材とかも買えるし、インスタント味噌汁も買えるから別にそんなに日本から持ってこなきゃっていう気持ちはないんですけど、もし周りになさそうとかっていうのが分かるんだったら、まあ、そういうの持ってった方が、なんか例えば体調悪くて、あ、もうなんかアメリカのご飯食べれないって思う時があるんですよ。結構なんかもう日本食食べたい、日本食恋しいってなることがすごい多いので、そういう時に味噌汁でも飲めたら全然いいと思うので、まあ、そういうの持ってった方がいいかなというふうに思います。まあ、もしなんか持って行った方がいいかなっていうのもあったら、また Twitter か、まあ、インスタで追加で言おうと思います。それではご視聴ありがとうございました。 Thank you so much for watching. See you soon.